そうだからこのそう血のぼった気持ち上がった気持ちがそう騙されてるだからそうだから今トルコは笑うの時まだこのトリックはまだ騙す人いる。Se ne saluta oine, se ne saluta la cap già。これが一番主語ですね。だから主語は朝語で声広がる。発音はla cap。la じゃなくて le cap、la cap、le cap。そう。la cap、le cap。ほとんど休みのこのベロの休みの時ほとんど口の中ほとんど響く。でもラじゃなくてロ。ほとんど聞くもでもラじゃなくてロ。ほとんど弓のようなシーンはこのほとんど場合は弓やシはこのテンション。あと離れるパートどこでもいい。だからラじゃなくてロ。La cap già。E Ghiuta è Ghiuta è italiano è andata. Napoli語だけ。行った。本当にはイタリア語の動詞このandare本当にいろいろの形ある。なぜこの動詞はラテン語じゃなくて、このサンスクリット語、この猫はいだからどうぞイタリアの行くのことをいで、まさかこのいのこと、これサンスクリット語、まさか行くもこんなそうここから、だから猫はこれはだからナポリミはいけいだからヤンはいヤン今行くだから大事なことはいはこの行くのこと。時々このいは広すぎるぶつかるぐになる。だからギュータユータギュータでも猫はいギュータユータギュータそうでも字あんまり硬い字ドイツのじゃなくて本当に柔らかいちょっとおっぽいギュータギュータだからギュータじゃなくてギュータ書き方これはラテン語イタリア語はギュータ大丈夫。この書き方イタリア語になるギュータ大丈夫。でもこれはナポリはギュータほとんど喉閉める。あと何個が喉チンコの裏の息の足がずれている。だからギューちょっと鼻閉めるこれ大事。ギューそれギュータpoi è tornata。poiはこれ後でそしてそうイタリア語のpoiだから今度はほとんどついている。poi いがないから上にそれ切れた分頭に。イタリア語ここよく使ったラテン語の時々使ったここあとじゃなくてポスト。なぜラテン語はポストは後。ポストイタリア語ポイになった英語はポストそのまま戻ったここポスト日本でも今菅官房長官がポスト安倍になるんじゃないかってポストそうイタリア語ポストは場所のこと、そうポストラテン語はポスト、カタカナでポストって書いてなんでポスト何がポストポスト後で書いてあとそうポストだから今度はおついてるなぜポイだから切るè giunta poi è tornata e poi è venuta sta sempre qua sempre いつもこのsempreのことはイタリア語は sempre でもこれは
昔のラテン語の形。ラテン語の形はセンペル。この書き方。ナポリ人は持った昔の。そう、センペル。そうそう。センペルか。ここに。だからいろいろ気持ちが僕ちょっとあなたのことちょっと離れた。だからこのことわざあるイタリア、南イタリアと。目が見えない、occhio non vede。心は苦しくない、cuore non duole。この間中尾さんありましたよね。合わないと気持ちが離れるって言いました。だからちょっとまさか今恋に落ちたなぜか美しい女性だから離れる、忘れる。今度はそれほど深い愛じゃない。まだ残っている。まだ体ずっと残っている。だから私の頭、私のカパはギュータ、トルナーダ、戻った、あともういつでもあなたのこと思ったばっか。感じたばっか、思った。だから体まだ、女性のことまだおすすめ残っている。体にあることが頭が認識するんです。だからいろんな、例えばジョイネツ、パッショネはほとんどこの苦しみ。愛は熱っぽい。じゃあ僕決めたじゃなくて、熱のようにこの病気治す。だから、コリングラート、コリングラート、釣れない心。何がこのほとんどこれは組長、ヤクザ。この話はヤクザ。聖母マリア教会でお願い、この熱にとって治してくれる。ほとんど愛は決めたことじゃなくて、ほとんど病気的のこと。だからまさかベズビウスから、ベズビウスほとんど遠い、今ナポリに広がった。でも昔はほとんどナポリ町、ベズビウスほとんど馬車で2時間、あと4時間この登る。だからほとんど1日かかる。あと戻る。だからこんなケーブルから本当に早い。最後のほとんど8時間じゃなくて、ほとんど1時間登ると、降りる。あと見る。だからほとんど1日本当に楽。ほとんど。そうそう。だからこれは本当に早いこのケーブルから。だから最後のことを僕の体決めたあなたは、僕の女性になって、だからラカーパ最後は頭決めたじゃなくて頭感じるラカーパボータだからこのボータまさかカラッポ頭ボータ回るって見るアトゥーナだからここは目が回るほとんどこのほとんどナポリミオは頭は回る。だからずっと彼女のことを考えてるという空っぽになる本当に空っぽなんでずっとでも彼女のマイクアトゥーになって忘れることできなかった。だから今本物のエンジンはロコーレ心はいつでもsempre canta歌ういつも歌う心は喜びにのタルオーノはイタリア語タレあるそのヨーヌはジョーノ日のことその日ある日晴れた日ナポリ語の辞書でタルオールノってそのまま単語が出ていて、でなんか泣き言ラニャンツァとかラメントって出てたんですけど、それはそうこれもある、僕も見た、ラメントもついてる泣き言そうのような意味もそうだから好きな、こと、入れてないごめんなさい昨日ちょっとすべてのことにも
嘆きも、そうそうある。だから好きな、例えばいつでもこの、苦しみ、嘆きも大丈夫。これ、ごめんなさい、入れてない、この意味もある。そう、いつも歌うこの嘆き、この苦しみ、これもある。昔のことを思い出していつまでも嘆いてる。すべての、イタリア語、でも日本語もある。同じ書き方、いろんな意味ある。だから好きな、もしいつでも、これも本当に詩人的なものが一番いい。だから苦しみ、いつでも歌うこのメロディー、この悲しみメロディー。そう、リフレイン。結婚し、おいね、結婚し。これも大丈夫。まさかこれ一番正しい。ちょっと前に戻っていいですか？前、まだ、はっきり。もう登ったのところが、その登山電車に乗ってっていうのと、あとその自分がその彼女のところに行ったり来たりっていうのが、なんか彼女のところにじゃなくて彼女の気持ちが彼女の頭、彼女は離れた。彼女は忘れるために僕ためにそう。だからベズーブス火山までほとんど、ここどうする？ちょっと休んでちょっと別のところ行っての、温泉行ってちょっと気持ちちょっと離れる。だからこれそう。だからこのそうベズービウス火山ほとんど行った男性だけ。一人で行ったんですよね。でも帰ってきてもずっと彼女の思いがずっと残ってだから頭もっと空っぽになるすべての見るのことを分けた。だからこのベスブス火山ほとんど何もない街と人ほとんど見えない。何にも見えない。見える何か海と別の国。だからだんだん頭ほとんど座禅っぽい。見てこの壁、ね、空っぽね。イタリア人この座禅あんまり好きじゃない。ちょっと、頭ちょっと空っぽになる一番いいは見る海と、離れる山の上ちょっと離れる。だから、もしイタリアいらっしゃるいろんなでもここ、でもここちょっと違う。神社と寺ここほとんど山の上じゃなくてちょっと半分ずつぐらいちょっと遠いです。イタリアは全ての一番昔と偉いの、寺と神社のような山の一番高い。だからあそこで町は本当に遠い、裏回る森だけだから、ちょっと何にも見えない。だから全てのことを忘れる。でもあなたのこと頭だんだん空っぽになってでも心は毎回歌うこの嘆きの歌、この悲しみ。ねんね結婚してねんね結婚して、だから本物の愛。だからこの離れるは体離れる、頭空っぽになる。でも毎回心選んだ。ここにの彼女のところに。そうこれだからこれは全てこの曲は彼女との話、昨日のやった旅って短い旅。昨日旅して彼女を本当に愛してるってことが分かって結婚のちょっと伸ばした最初のイメージ、本当に最初のイメージもう一回戻りましょう。あと一緒にこの発音の練習。最初のイメージ、この火山のイメージ。だからこの男性はいろいろ嘆
何回ちょっと試してみたいお願いデートしましょう。だからいろんな振られたとこは断った。でもこのアンニーナ見せる自分の気持ち、本物の気持ち、離れた、あそこにいるフランス、スペイン、プロチダ、ちっちゃい島、このいろいろね、でもあなたのこと忘れできないさ、忘れられないこと。最初のイメージ、ごめんなさい、ちょっと飛ばした。今、最初のイメージ大事。だからこの、大事なこの愛せる。セラはちょっと、夜の、ことを、ちょっと夜はちょっと、暗いの。イタリアはほとんど午後、になった。だから午後はほとんど夜っぽい。だから挨拶は最初は始まるはほとんどここホワイトそうとこんにちはとこんばんは。ほとんどこのこんにちはほとんどがない何時。そうだ、いつでも朝午後まで、前後まではボンジョルノいい。あとボナセラ。午後になるとボナセラなんですね。だからまだそうだからグッドアフタヌーンがない。だから昼間ね3時4時ぐらいまでお日様カンカン出てるのでボナセラなんですよね。だからアイセラ例えば行っただから8時だよじゃ必ずしも暗い感じじゃないんですよ。ボナセラ午後のアイセラは前後の後。午後ってポメリッジョでした。そうでもボンポメリッジョほとんど変な作ったこのグッドアフタヌーンのトランスレーションと変わる。ほとんど使わなかった変。ボンジョーノボナセラ。普通はボナセラ。午後はボナセラ。1時とかでも。そう。だいたい1時から1時ぐらいが12時1分はほとんどはボナセラ。こんばんは。だから3時ぐらいの明るい時はボナセラって何でセラって最初思ったんだけど。10時ぐらいでしたっけ夜の変わり目は。夏時間だと夜の9時ぐらいまで明るいから。そこまでボナセラで。でもあと最後の時を休みボナノってでも夜寝る直前。だからボンジョルノとボナセラだけ。だからお夕飯に招待されて最後にさよなら言う時はボナノってなんだけども。だからあるこのおはようおはようこんにちは一緒ボンジョルノ前後になってボナセラあと寝る時を休みボナノってだけこれだからアイセラはみんな考えるは夜どうする電気まだついてないあともっとあと電気ついただから昨日の午後って感じですねそう気をつけたら昨日の午後じゃあ昨夜ってあんまり訳さない方がいいんですかね昨日のお昼午後です言葉はセーラーなんだけど夜なんだけど暗くないんですよ誤解を招くイメージをそうこれも大事は夜の時どうする飲まれないです今積もっている誰がでもこのこの営業時間が何時までなんでしょうね営業時間どうなんだろうfino alle 9 da 景色が見えないよねquando fino a che non ho messo la luce era fino alle 7電気がなかった時代はだいたい夜の7時ぐらいまでやってたあるすべてのちょっとインターネットいろいろ探せあるこの時刻表もありましたそうすべてイギリス人すべてのメモするんですよある時まだ残ってるこのこの時間時刻表は正確だったんですかこの国来られるイギリスがやってる間は正確だったイギリスはね離れた罰ねイギリスの手から離れたもんも全然ダメイギリス本当にその世界本当に電池ついたと署名もだから夜もできるアリスの不思議なアダミってありますねで白い
うさぎが出てくる必ずストップウォッチですよね。そうそうそう。あ、それイギリスの遅刻イギリス遅刻そうそうそう遅刻だってくるやつ。そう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 。イギリスのことはこの遅刻も、そうそう本当に時間に厳しい。そう怖い。そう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 。タイムイズマネーだから。だから最後のそうそう今このフニコリフニコラフニコラレリとラの終わる書いたこの遊びそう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 あそことあそこリとラケーブルカーのことがフニコラーレで、船が綱、娘がローマ日本人学校で綱引きのことをティーランフーネって言ってね、綱引き。船から来てるんですね。フニコラーレ。太い綱のそう最初は始まったこんな形あとだんだんガソリンと電気あと昔は手動だったからそうそうそう結構ガタガタしてたんですよ。だからみんな怖くて乗ちょっとらなかった。怖いそうそうでもこの歌で成功していっぱいお客さん来るようになった。だからすごく成ナポリ功した。人よくつなぐこの愛の話このぴったりのだからナポリ人だけ、この言葉できる例えばローマ人できないこれはナポリ人だけの気持ち無理にナポリ語し書く形そのまま気持ち無理ナポリ人だけ持ってるちょっとこの2番目の塊の中でアプリエッソってあるんですけど、これイタリア語はアプレッソアップレンデルとは全然違う。違う。あ、じゃあこれ前置詞はadラテン語とプレッソもイタリア語そうそう近いのこと近くイタリア語だとなんですか。そうアプレッソこのアとプレッソのあ、そっかやっぱりイが入ってくるんですね。そうでもさっきの話よくほとんどはすべてちょっとイっぽいだから守るためにイ入れるアプレッソはい、そばにそう守るためにアプリエス君のそばにイタリア語はアプレッソナポリミオはアプリエスもしこのイついてないとするアプレスほとんど母音はいつでも短い真ん中チュブの言葉も短いだから広がるために仕方がないちょっとい入れるこれもギリシャの似ているギリシャはいろいろいとはいといとを合わせるギリシャのスタイルあれだすいませんノンテストルイエのところでナポレオの辞書でストルイエレっていうのがあってそれを知らないコンシュマーレこれかなってそうコンシュマーレでもそうストルイエこれそうストルッジェレイタリア語のストルッジェレそうでもこれはストルッジェレコンシュマーレピエルそう今説明G ですか G が2つストリッジェレストルッジェレほかすとかそうなぜどんなここでそうでも意味ある豚のラード豚のラードは名前はストルットこのリよりするとするこのラードは冷蔵庫がないだから便利バターは無理バター難しいからオリーブオイル高い豚いっぱいだからこのラードはほとんど白い塊ですねフライパンは溶けますよねだから消えるだからディストルジェルストルットだから燃えるながらだんだん消えるだから一番辛いのこと沖縄みたいな料理ですよねだからよく豚を使うんですねバターは北イタリアで使うけど南は使わないオリーブオイル高いもう使うでも毎日オリーブオイル高い豚の油を使うそういっぱい油だから一番
安いはこのラード。あとラード何回使うもそうだんだん温めるの時もう一回戻る。あともう一回冷めるの時ごめんなさい。あともう一回温める。だからこのストゥルジェではこのイメージ。ラードはラードが溶けるという。だからこの人はほとんどこの人の心はフライパンちょっと思い焦がれるとかそういうののそのことよく料理の例えを使うんですよね。そうみんなわかる。だからこの最初のフォーココーチェも同じことで。そうだからコーチここそう今本当に詩人は何がある。どんな例えば使うすべての言葉の例えばぴったり。だからここ暑いでもコーチはコーチでクック料理する料理。だから本当に恋に落ちた人だからこの風はほとんどコンロになった。恋に落ちた人のことを完全にコットっていう料理されたとか茹でられたとか、そういう意味だから見て最初の言葉はちょっと質問だから気になります。だからお客さんと昨日の夜何ねだから何ね皆さんの同じの気持ち目に登ったサイエットはどこいろいろある。ナポリはほとんど長崎のようなある、そう港の町あるこの、港の場所は書いたで一番下、だからナポリミオはワーク行くアバッシュ下、これすべてのイタリア語はまだ、港の、ところはイバッシバスのことを使った。あとだんだんナポリ上だから一番金持ちと一番いいわの建物とは上。美術館があるんですけどカーポディモンテっていう。カーポディモンテ。モンテは山の頂上。ディはのカーポは頂上さっき言いましたね。カーパじゃなくてカーポ。カーポディモンテ。カーポはカーポは頂上。カーパは頭だけ。で10年ぐらい前に上野の美術館にカポディモンテの美術いろいろ本当に素晴らしいこと。まだカポディモンテは有名なこの、セラミックな、お人形焼き物の人形カポディモンテって言いますけど世界本当に有名です。ただ持っていくのが大変。ちょっとすぐ壊れちゃうから。セラミックはセラミックでいろんなレースができてからすごく綺麗なんだけども持っていけない。一番、この人形はこの1700年とモーツァルトバロック時代この服素晴らしいすべてのことカポディモンテと探してだから最初この質問の後どこへ登った、その場所アッドじゃなくて魚の半分です。あとストはクエストこれ本当にはストじゃなくてストコーレじゃなくてコーレングラートオン知らずが起こる。だから女性のこと。ピューはイタリア語はピュー。ディスピエットはディスペットさっき言った。カポディモンテはこのタイプのそう同じここお祭り人形の使い方、普通は若い恋人時々、の使い方本当の、貴族さんたちちょっとプレゼントだから高いと普通は時々あるこういうレースがねみんなセラミックなんですよね。そうみんなセラミックみたいなこのそうみたいな本当みんなセラミック。使い方は本当にお祭りの
今ひなたひな人形ひな人形みたい。そうそう、ほとんど若い女性と若いカップル、時々ブランコの。ただそれに置くのにふさわしい家じゃないとうちに置いてもしょうがない。どこに置く？じゃあいい素晴らしいんだけどどこに置く？子供いたら起きたくないよね。落ちる。自信があると。そうそう。だからこの2番の行は主語はあなたの恩知らず心。リスピエット、ファーメnon po。この動詞はファレとメは私に。ほとんど英語に似てる。これはラテン語ミのこと。私を、僕を。non può、これ、non può fare dispietto。Addo, sto cuore ingrato, chiù dispietto, farme non può。すべての S、し、すべて、dispietto、し。ST の S ほとんどない。普通のスト。S と T、そう。時々も歌を歌いながら出る時もあるけど、ちょっとある。でもこれはぴったりのナポリ語じゃなくて、ちょっと低俗な感じになる。ナポリ多すぎ。ナポリはフェスの祭りのフェスタ。でも時々友達行ったラフェスタ。でもこれは本当に田舎者で普通ナポリ詩人的なフェスタ。でもディスピエットじゃなくてディシピエット。そう。どんな S は S あとシンついてる必ずシ。S と母音合わせる普通の S。柔らかい S。S とシン合わせるシ。T 以外シ。書いてない。してる。してる耳で。ここ、九州のやり方は先生じゃなくてな、先生と鮭。鮭じゃなくて、鮭じゃなくて先生。こんなやり方、ディシピエット。Addo, sto cuore ingrato, chiù dispietto, farme non può。だから、può、だから、この farme non può じゃなくて、farme non può。Addo lo fuoco coach、まあ、同じ、fuoco、時々もフォークもついている。だから、好きな、これは入れ替わる。で、普通は、一番古いはフォーク。またが書いたフォークでも、一番古いはフォーク。Addo lo fuoco。でも、フォークじゃなくて、フォーク。Addo lo fuoco coach。料理するクオチェレっていうの。クオチェレ。湯を入れて、そう。クオチェレ。クチナーレとなんか似たようなでも違う。ある。そう。クチナーレのこと。クチナ同じような。そう。でもクオチェレある。煮るクオチェレ。なんかそっちなのかなと。ある。この動詞と中入れましょう。クチナーレ、クオーチェレ、クオーチェレ。彼、コーチ、足りないコーチ。コーチ。そう。クオーチ。そう。が、でもイタリア語、そう。でもクオーチ、ちょっと変。イタリア語のクオーチ。ちょっと、シとQのになるクオーチ。クオーチェレ。クオーチェレ。ナポリミオはコーチ。だから、C 長い、U 取る、コーチ。最後の絶対取る。Addo lo fuoco coach, ma si fugge te lascia sta。逃げれば、までも、si はもし、fugge は逃げる、逃げれば、te はあなたは君、そう。でも、例えの話、lascia sta
ほ放っておく。放っておく。lascia che io pianga, lasciare, イタリア語。sta は stare。そのまま追っていく。stare、そう。でもきっと。イタリア語は lascia stare。追っといてくれ。lasciami stare。逃げるときはここまで追っかけてこない。だからこの有名なエンデの曲、lascia che io pianga。追っといてくれ。